ゆった着付けはシャキッと着付け大好き山宮ひろこです。こんにちは。暑くなりました。夏至も過ぎていよいよ夏がやってきますね。というわけで今日は浴衣のかわいい帯結び、いろいろ考えたいよね。ということでこの帯結びをやっていきます。それではいっちゃうよ。今日の帯は表と裏がこんな風に色が違う帯です。浴衣の半幅帯はこんなのたくさんありますよね。なので手が上、垂れが下で下結びして、手、まあ、40センチぐらいは残しておいて、半幅を半幅にしてピンクを出してます。お背中に預けました。お背中預けて、ちっちゃいのでいいので30カリ紐使っていますよ。30カリ紐はいつものように帯の胴の上に留めておいて、後でしまってしまいますからね。こんな風にしてください。そうしたら、垂れ元しっかりまた締めて、開いてください。そしてここにリボンを作っていくんですけれども、ちっちゃめのリボンを、ひだを折って作ってください。そして、手前、2本をくぐり、その上、3本目もくぐり、この、ここで2本をもう一回くぐらせてください。そうすると、ここにこんな風に、普通に挟むだけでリボンができました。こんな感じね。幅も、あとここでリボンがちゃんとできるような長さが残っていることが大事です。そうしたら、このピンクを見せているこの半幅を、下ろしてきて、このお背中に、今くぐらせたここにですね、くるりんぱとピンクを出してしてください。で、ここに一番目のリボンができました。くるりんぱ。ピンクを見せています。こんな風にくるりんぱしましたよ。さあ、次です。次はこの垂れ先でピンクのリボンを作ってください。こうしてピンクを見ながらピンクを返してここにやっぱりリボンを作ります。もう一つリボン作りますよ。そうしたらここに2本あるからそこの1本を引き出して挟むとピンクのリボンができました。その時このピンクのリボン一番最初の手の部分ですね。その部分裏返してください。裏返して白い方を見せててください。白い方を見てます。まあこんな風に溝ができててもいいですよ。で、ここを今くぐったリボンの真下にくぐらせます。そしてこのリボンを下から包み込んでリボンにします。そしたら普通にゴムにまたくるりんぱ。くるっとしてください。そして締めるとここに羽1本1個できてリボンが2つこんな風になりました。1つ目は白いリボン、2つ目はピンクのリボン。ダブルリボンのかわいい帯結びです。そしてですね、今日は
こういうレースの紐、面の紐ですね。あるいはこういう組紐なんかを使って帯締めみたいにしっかりさせようと思います。この部分、結び目の部分、帯の胴の中にしっかり入れて、その上、これコットンです。コットンちょっとくるくるってま、あるいは小さなお手拭きタオルみたいのでもいいです。入れて、ガバッと広げて、枕みたいにしたいんです。帯の帯座にします。そうしたら、ここに残っているこの一枚に帯締めのようにリボン通してくるっと通して前で胴の前でリボン結びをしています。前まで来たら十分ですよ。これは三重仮紐ね。これは三重仮紐。そして三重仮紐は、しまってしまいます。こんな風に前で普通の面のリボンで構いません。レースのリボンです。するとちょっとしっかりしますからね。こんな風に、リボンが2つ、小さまで構わないので三重仮紐を使うとこんな風になります。そしてさらにこういうところをちょっと折り返してあげておくと縁取りがピンクになり、白地の帯と白地の浴衣なのでちょっと縁取りがあると可愛らしくなります。こんな風にダブルリボンの帯結びです。続けて形付けやってみましょうね。形付け。まあ浴衣なんでそんなにきっちりしてなくてもいいと思うんですけど、真ん中チューンってしてあげて、ここ、あんまりデブッチョにならないようにチューンってしっかり締めて。で、パンって開いた方がいいですよ。パンって元気よく。帯ピッて。ここつながってるから元気よく開いてあげて、溝に手入れてあげましょう。そして次のリボンも少し重なりながら元気よく横に開いてあげてください。こういうところも綺麗に整えましょう。そしてこういう奥から見えてるこういうのもちょっともったいないので元気よく見えるようにしてあげます。で横から覗いたら三重仮紐とかもちゃんと帯の中にしまい込んであげておきます。ここですね。で前ももちろんしまってあげておくといいと思いますよ。こういうところ、そしてこのレースで閉まっているので、割と帯はしっかりしているので安心ですね。垂れ下がってしまったりとかそういうことのないようにします。で、帯のまあ当たるところぐらいにはタオルが1枚ぐらいあると汗取りみたいな感じになるのでね、汗が帯にまで染みてしまうとちょっと残念な感じになるから、こんな風に元気のいい帯結び作ってみてください。どう？簡単でしょ？やってみてー。というわけで今日は浴衣の帯結びでした。皆さんにじゃ元気注入してバイバイしますね。浴衣今年はいっぱいあるといいな。それでは元気注入、バイバイ。